求めるのは間違っているだろうか。バトルクロニクル。ロキファミリアの遠征隊が地上に戻ったようです。そうか。ロキファミリアだ。遠征から帰ってきたのか。やっと帰ってきたね。遠征が終わるとやっぱりほっとしますね。ま、途中で戻ってきたのは暴れ足りないけど。まだ言ってるんですか。私は今回も反省ばっかりです。足手まといになるばかりで。レフィーヤこそまだ言ってる。そのうち慣れるって。でも、あのモンスターとの戦闘でも皆さんにご迷惑をかけて、特にアイズさんにはまた助けられて。だったらさ、地上にいるときはアイズの力になってあげればいいよ。私が私がアイズさんの力に。遠征隊、今ダンジョンから戻った。門を開けてくれ。はっ、開門。寂しかったね、レフィーヤ。ロキ、今回の遠征での犠牲者はなしだ。到達階層も増えなかったけど、詳細は追って報告するよ。おう、了解や。あの、助け…ところでレフィーヤ、なんや、チータ、おっぱい大きいなったんちゃう。なってません。じゃあシボンなんか。シボンでもいません。シボンだシボンだ大変だ。だからシボンでません。さあ夕飯の支度や。今夜はみんなでうまいもん食うで。シボンだシボンだおっぱいぱい。どうめく。もう、生き返るわね。うん、気持ちいい。アイズさんの力になるって言っても何をすればいいんだろう。あの子はあの子でお前とは違うものを抱えているということだ。確かになんとなく元気がない気もするし。まあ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 。ん？何ですか？レフィーヤの裏切り者。全然しぼんでないじゃん。だからしぼんでません。安心して、切れ者。うちがもんで大きいしたる。あ、そらーよしゅん。レフィーヤ、待ってください。たまにはええやろ。ほれほれほれ。今夜のご飯何かな。がっつり系がいいわね。せや、アイズ、ステータス更新するなら夕飯の後な。今夜は先着10名様までやで。やっぱりアイズさん元気ない。世界だとしても力にならなきゃ。そしたらもしかして。励ましてくれてありがとう、レフィーヤ。おかげで気が楽になったよ。そんな、当然のことです。お礼にまた数
する？頭なでなで。そんな嬉し、恥ずかしい。レフィーヤどうしました？もうシャワー使ってもいいですか？ごめんなさい。よし、頑張ってアイズさんを励まそうっと。はい、てーでーん。よう来たな、アイズさん。今回も一番乗りやで。やっぱりみんな遠慮しとるんかな。元気を差し置くわけにはいかんって。そうなのかな。気になるなら聞いてみ。それもコミュニケーションちゅうやつや。いつ見てもたまらんな。あかん、うちちょっと用たるから手を滑らす可能性もなきにしもあらずや。あ、もう冷めました。いつも言うとる通り、むやみに背中を許したらあかんで。ステータスにはロックをかけとるけど、これ見られたらアイズタンの能力もスキルも丸わかりやからな。ヒエログリフは普通の文には読めんちゅうても、リベリアみたいな博学もおるしな。まあ、アイズも読めるんやったっけ？少しなら。さすがやな。おい、終わり。だいぶ焦っておるようだな、アイズは。レベル5になってもう3年かの。そろそろステータスも頭打ちになる頃じゃ。ま、僕らも通ってきた道だからね。いくら戦ってもほとんど数値が伸びない。つい先走る気持ちも理解はしているつもりだよ。最近は特に悩んでいるようだ。閉塞感とでも言うのか。高みに至りたい、強くなりたいと思う気持ちは人一倍だからな。となれば次に考えるのはランクアップだろうな。次なる偉業の達成というわけか。あの子のことだ。立ち止まりたくはないじゃろう。状況次第だが、その時が来たら認めざるを得ないだろうね。しかし、あの固くなさというか、思い詰めすぎる性格はどうにかならないものか。今それを言うか。僕は、アイズは少しずつ変わってきてると思うけどね。彼女にとってレフィーヤがいるのは大きいよ。ティオネ・ティオナとは、また別の何かをもたらしているはずだ。先輩の自覚というやつか。自分のことばかり考えているわけにもいかないか。時にありがたいものだからね。追いかけてきてくれる存在というのは。レフィーヤ。おかえりなさい、アイズさん。何？よろしかったら、これ。クリスタルドロップ。はい、とっておきなんです。お一ついかがですか？でも、貴重なものだし。いいんです、ぜひぜひ。どうですか？美味しい。よかった。アイズさん、私アイズさんの力になれるように頑張ります。だから元気出してくださいね。うん。それじゃあおやすみなさい。よかった、喜んでもらえて。ありがとう、レフィーヤ。おかげで小林が満たされたよ。そんな、当然のことです。あれね。ん？うん。貴様から！そんな、それはさすがに恐れ多いです。でも、お願いします。何がすか？もう遅いぞ。早く寝ろ。はい。
アイズさん元気づけ作戦、もっと頑張ろうっと。さんにプレゼントしたいけど、高すぎて惹かれるかな。1000万バリスでどう？今度の遠征で入手した上物のユニコーンの角よ。オタワムレオ、確かに質は良いようですが、相場の倍以上ですよ。そうですよティオネさん、そんなにふっかけたら売れるはずが。レフィア、私たちはファミリアを代表したアイテムを売りに来てるのよ。半端な額じゃ団長に顔向けできないでしょうが。それが理由ですか？950、これ以下では売れないわ。850、これが限界です。そう、仕方ない。じゃあよそへ行くわ。欲しがるところはいくらでもあるもの。920でいいわよ。それでお引き取りしましょう。ありがとうアミット、持つべきものは友人ね。怖い。なーに、また武器を作ってほしいだ。うん、うんって、あのウルガはどうしたんだよ。バカみたいな量のアダマンタイトを不眠不休で鍛えたとっておきだぞ。ケチった。また派手に使ったな。不快属性を持つ剣はその名の通り壊れることはない。だが無理をすれば切れ味は落ちる、そう言っておいたはずだな。ごめんなさい。一体何を切った？何でも溶かす液とそれを吐くモンスターをたくさん。整備代はいつもの額にしておくが、さすがに5日はかかる。それまでこれを使っておけ。不快属性こそないが切れ味は相当だ。使いこなすには時間がかかるがな。んじゃ、出来上がったら取りに来るから、2代目ウルナちょちょいと頼むね。気軽に言うな。またずいぶん嫌われてるわね。そっちはどうだった？バッチリ勝ち取ってやったわ。ああアミットかわいそう。またあそこの神様から無茶な依頼来ても知らないよ。あ、アイズさん。あのかわいい安物なんですけど、ディアンケヒトファミリアで見つけたんです。お守り代わりにアイズさんに持っててもらえればって。でもなんで？なんでって、それはそのじゃあもらうね。はい、よかった。アイズさん少し元気になったみたい。みんなダンジョン遠征ご苦労さん。今夜は宴や、思う存分飲め。さん、それ何ですか？水。ささ、団長、グッと。まだ入ってるから。アイズティオナさん。よっしゃアイズ、そろそろ例のあの話みんなに披露してやろうぜ。
話。あれだって、帰る途中で何匹か逃したミノタウロス、最後の一匹お前が誤解層で始末したろ。そんでほら、その時いたトマト野郎の、いかにも駆け出しのひょろくせえガキが逃げたミノタウロスに追い詰められてや。アイズさん、そいつ何か叫びながら逃げていっちまってよ。情けねえったらねえぜ。あの状況では。いい加減にしろベイト。そもそも17階層でミノタウロスを逃したのは我々の不手際だ。恥を知れ。ああ、ゴミをゴミと言って何が悪い。アイズ、お前はどう思うよ。例えばね、俺とあのトマト野郎ならどっちを選ぶってんだよ。おい、ベイト、君酔ってるね。聞いてんだよアイズ、お前はもしもあのガキに言い寄られたら受け入れるのか。そんなはずねえよな。自分より弱くて軟弱な雑魚野郎にお前の隣に立つ資格なんてありゃしねえ。他ならないお前自身がそれを認めねえ。雑魚じゃ釣り合わねえんだ、アイズ・バレンシュタインにはな。店で大されたやっちゃな。アイズさん、おかしいよね。アイズ、あの宴の後からずっと。やっぱベートに腹が立ったから。なわけないでしょ。まあやらかしたのは確かだけど。あの狼今どうしてんの。酔いが覚めてから自分のやったことロキに聞かされてへこんでるわ。うーわー。レフィーヤはアイズから何か聞いてないの。あれから話せてないんです。その話しかけづらくて。そっか。何か気分転換させてあげられたらな。気分転換。あ、保護者登場ね。こういう時はリベリア頼みか。私たちにも何かできないかな。あの、ん？例えばなんですけど。なるほど。あの酒場から逃げ出したのはミノタウロスから助けた塔の冒険者だったか。うん、全然気づかなくて。それで塞いでいたのか。私はてっきりお前自身の問題かと思っていたが。それもあるんだけど。お前はどうしたい。わからないけど、謝りたいんだと思う。そうか、ならばそうすればいい。慌てることはない。いずれ会えるだろう。その時お前が彼に何を告げるかだ。に付き合わない。え、町に買い物に行こうと思いまして。どう。おお、新作入ってる。
もっと普通のお店で。普通じゃん。世間一般では違いますから。ねえ、これなんか合図に似合うと思うけど。あ、いいねいいね。アイズさんがあれを。あ、ここはダメです。もっと布の多い店に行きましょう。どうです、このドレス。アイズさんにぴったりですよ。フリルやレースが愛らしい私の一押しです。動きづらそう。お、男物だったらいけるんじゃない。そんな、アイズさんに男装なんて。男装のアイズさん、理想のナイト様。どうせだからいろんな店回ろう。それもそうね。あ、ダメです、却下、無理、論外。なかなかピンとこないわね。なんでだろう。お二人の選んだ服が特殊すぎるんです。お、おかしくない。似合ってます、アイズさん。すごくいいって。ロキがいたらまた飛びついてくるわよ。そうかな。じゃあ私お会計してきますね。え、いつもお世話になってるお礼です。でも今回はレフィーヤに甘えてあげてよ。レフィーヤね、アイズに少しでも元気になってもらいたいんだって。の女神ね。大丈夫でした、ティオナさん。ティオナ、今の神様すごい胸でかかった。でも今日は神様が多いですね。そう言われてみれば。後でロキに聞いてみよっか。はい。ごめんレフィーヤ。ん、私が落ち込んでいたからずっと気を使わせて、それに気づきもしなくて本当にごめん。アイズ、違うんです。気を使うとかじゃなくて、私はせめてアイズさんの力になりたくて、元気になってもらいたくて。そうだよアイズ、ごめんじゃなくて違う言葉があるんじゃないの。ありがとうレフィーヤ。どういたしまして、アイズさん。ん、馬車？なんでしょうね。おーかえりー。降りないよねレフィーヤ。実は持ってたりして。柔らかいの、助けてください、アイズさん。どうやってするんですかね。